どうも、おうちで健康長寿体験型セミナー番外編です。今日は棒体操に使う棒をみんなで作っていきたいと思います。はい、じゃあ早速作っていきたいと思います。用意するものは新聞2部とセロハンテープ、ハサミ、テープです。カラーテープです。じゃあ早速作っていきたいと思います。はい、じゃあ早速作っていきます。作り方はまず新聞2部を重ねてください。重ねたら端からくるくると新聞を巻いていきます。新聞が巻き終わったら3、4箇所程度はい、男子もできました。はい、できたら次にお好きな色のこういうカラーテープを用意したと思うがですけど、これを端っこからくるくると貼っていきます。これくらいですかね。じゃあ3色目。女子チームですね。保育めっちゃ早い。お、いい勝負、いい勝負、めっちゃいい勝負。いい勝負、いい勝負。できました。はい、みんな上手にできました。この棒を使って肩を叩いたり、体の運動ができます。また次回の動画で詳しい運動方法を載せるので、また見てください。また見てね。